今回はローソンのハムが 47% 増量のジューシーハムのサンドイッチですね。こちら食べていきたいと思います。いやーすごい量ですねこれ。まあ早速ちょっと切っていきますかね。いやどうでしょうかねこちら。中までちゃんとハムで詰まってますねこれ。いや本当にいい商品ですね。これだけ詰まってると結構お買い得なんじゃないですかね。早速いただきたいと思います。これだけ入ってると満足感が違いますねこれ。からしとか結構入ってるんですけど、いやそれにしてもこのハムの存在感がやっぱり段違いですねこれ。これだけ入ってるとですね、本当にハムを食べてるって感じですね。パンよりハムの方が重いんじゃないかぐらいな量ですからね。すごいですよこれ。やっぱり成分としても一番ハムが多いってことですね。一番先にハムが入ってるんで、いやすごい商品ですね。こういうのはコストパフォーマンスいいかもしれないですね。下手に自分で作るより安いかもしれないですね。ハムは結構いい値段するんで、いやこれだけハムが食べれるのはいいんじゃないですかね。結構からしが強めなんで食べる人は選ぶかもしれないですけど、ハム好きにはおすすめしたい一品ですね。ということでハムが 47% 増量のジューシーハムのサンドイッチをいただきました。ご視聴ありがとうございました。